プロ野球、なぜか突然ボールが飛び始める。今日19日のホームラン。岸2号、頓宮3号、セデーニョ5号、森下4号、ポランコ3号、近藤3号。なんでやろな。おかしいな、しょぼん。めっちゃホームラン出まくりで草。偶然や、水の説明性。ファンの声を受けてボールの反発係数を変える水の有能。よかった、これで解決ですね。消せ消せ消せ。統一球販売停止したのがもう答えよな。村上ほんますごい、よく言ってくれた。さすがに村上様に触れられたら関連するしかないか。選手に言及されて翌日に販売停止とかバカでもわかるような答え合わせしてるの笑いすら出ない。明らかにおかしい。近藤ので確定したな。ボール、そろそろ本気出すか。ボールでこれだけ変わるんだから欠陥競技だよな。中日負けてるのが答えという風潮。秘宝、中日ドラゴンズ、黄金期終了。ガチで飛ぶようになってて草。近藤のホームランで確信したわ。本当にふざけたことしてくれたよな NPB。村上、あかんすよ、水野、す。どうすんのこれ。また村上が流れを変えたのか。やっぱ村神様やね。ボールが変わってからの中日投手は四球出しまくり、ホームラン打たれまくり、これはやってますわ。チュニドラの点火短すぎて草。チュニドラぶっ殺しゾーン来てて草。さすがに打球速度と飛距離が合ってないっていう具体的なこと言われるとね。ものすごい夢を見た。飛ぶボール楽しい。逆にこれで中日優勝なら何も文句は言うまいな。